ちゃんご立腹です。お腹すいたかいりも。すごいテントの中に煙が充満してます。くしゃみ出そう。ああはい、じゃあかいりくんご飯です。待てはできない。すごい灰が降り注いでる。あれ食べないの？かいりご飯だよ。はい。ごちそうさま。かいりさん。かいりさん。うしてる小食だよな。小食だな。サラダも食べるよ。これ直文さんだったら前菜で終わりだよ。はい、サラダ。はいサラダ。うちのサラダはね、マカロニサラダかポテトサラダ。ちょうどお腹すいてきたな。本当？うん。ちょっとお湯の量多かったから、まあいいか。食べようか。うん。いただきます。はい、いただきます。いただきますだから。
こチャンネルさんです。帰り。帰りくん。帰り。あれ、出てくるの。どうしてんの？行くよ。行かないの？行こう。行こう。行こう。おいで。帰り。帰り。帰り。もらうだけしか言ってたで。帰りくん。そうだ。臭い？3日お風呂に入ってないからね。腰抜けちゃった。大丈夫大丈夫大丈夫。かわいいね。よし、今度また遊ぼう。うん、遊んでもらおう帰り。帰りバイバイ。あと覚えといて。ね。よいしょ。ありがとうございます。バイバイ。ありがとうございました。バイバイってひこチャンネルさん。どうも。帰り。帰りくん。やってみる。お見送りはしてんだ。泣き方がちょっと良かったよ。